ハワイズデー、新年スポットなし、背中の中でもバレない先生。これあれね、コメント欄のリクエストが来てたやつ。そう、実際リクエストね、第2弾ということですね、背中裸の。めっちゃ初期やね。めっちゃ初期に背中裸やったやん。でもさらにね、今回は新たな条件を加えて、はい、新スポなら、もっと余裕にバレないんじゃない。いやー、わからんよ。まあ、今回もあのパンに来てもらって、パンにかけるんですけど。そう、パンに2回目やん。第1回もやったから、もう1回やってやろうということで。その心霊スポットというのが、防火坂。愛知県の十日目さんも言ってましたね。俺らも以前に動画できました。はい、パーニーですね。十日目が行った時も声入っとったり、俺らが行った時もなんかおかしい怪奇現象が起こった。あ、ガチな心霊ってことですか。旧伊勢神より俺はなんか不気味な感じする。なるほど。そこで仕掛けていきたいと思うんですけど、はい、今回背中なんかする人は前書いた人だった。うん、あ、じゃあ今回小林ない2人でやる。やる。お前がやる。いや、こう難易度アップしよう。で、前みたいにミッションがあったから、はいはい、だから今回もミッションを加えていきたいと思うんですけど、うん、そのミッションがもう前と一緒で、あ、背中叩く、神社参拝、自販機、二回転、靴ひも、靴を結ぶ、で、転ぶ。転ぶ、転ぶはもうこっちだから。いや、どうかな。無理やろ、途中で転ぶ。俺今回ちょっと途中で挑戦してみたい。いいよ、やってよ、別に。途中挑戦してみたいと。ファンには普通に新スポ巡り結構来とったしね、リクエスト。で、まず車乗るやん。車からも背中だから。そこがね、もう そこ鬼門やん。大打撃よ。しかもそこ撮影してる中意味わからん。だからまあそこは撮影せずに、だけど車の中でも背中裸です。 いやマジで多分次のシーンからは俺たちが新スポで車から降りる。そこから始まっていくと思います。ファン迎えに行きましょうか。意外に寒いかもしれんな。涼しいね。これ後ろ歩き行った方がいいね。うん、とりあえず防火坂まではいいんじゃね。え、怖いな神社。パン、どこ行くの。こっちだよ。いや、なんか新スポって感じしんなん、ここまでは。いや、マジでしんよ。あの神社めっちゃ怖いけど。全然怖くない。これライトついてるから怖くない。怖くないな。怖いね。パンが全然怖くないらしい。お願いします。ついていきます。あ、金木さんもう行っちゃいますね。じゃあどうしますか。こんなに有名なんだ。左曲がったらこれが左側が防火坂ってめっちゃ怖いし。うお、怖っ。めっちゃ怖い。めっちゃ俺ニコってしたけど真顔やった。で、ちょ、俺らに聞いてほしい話があるんだけど。パチパチするとこうやって丸がいっぱいできる。聞いて、こいつは聞いて。猫猫猫。ちょ、みつ後ろ。おお、どうしたどうしたどうした。あ、オッケー、マジで。あ、喧嘩しちゃったよ、猫と猫で。知り合いの猫ですか。すごい。あ、このマウス。ここだけ寒くね。なんかここだけ変な気温だもん。お前なんかあれなんだ。ちなみに前見て、あそこゴールです。めちゃくちゃ早い。往復するか。ちょっと往復します。でも大丈夫なの、ゴールだか。あ、それか、ちょっと待って。一回パン一回走らせる。お前さ、死ぬで普通に。怖くないでしょ。うん、田原がもしこれ走り切ったらもう俺ら認めてあげる。いいよいい、全然いい。マジガチで。ちょっと、じゃあ、あそこのライトのとこまでどくない。え、俺あのライトのとこでも無理。よーい、どっ、どん。うおー、すげえな。俺も行ってみる。マジ、俺2人なら行ける。じゃあ俺前から撮っていい。怖い、怖い、めっちゃ来て。バカ怖い、これ怖い。もうそのまま追ってさ、誰、何人驚かせれるか検証しようよ。脱力してこうやってやって。これやばい。俺めっちゃ怖くね。マジ怖い。じゃあ俺らも走るわ。よーい、スタート。これ誰でも走りたかった。危ねえ、危ねえ。新スポ動画やな。ちゃんとスポットも紹介します。これがアパート。うん、入り口のとこ見て。なんか立ち入り禁止の工事中で使う作業がさ、かかっとるんだね。見て、猫探すなや。ほんでおるし、ほんまにほんまにおるやん、猫おる。泥
ロールですよ、絶対そんなことやったら新スポで。あれ本物の猫かどうかも分からんしな。神社ね、じゃあ3倍しますか。神社は絶対真ん中で手をつかないからね。え、そう端っこ取る。俺はこう、俺もこう行きます。今回の動画、神社の入り口ら辺で撃ってなったら、怖いな。どうしたの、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 怖いから。でも小林クスでこうやって爪見る癖あるから。そうなの、なんかめっちゃ怖いし、ね、やられちゃったことね。やられちゃった。うん、こうなんかお前はこうしなさい。いいじゃん、普通参拝するよ。はい、行きましょうか。あそこまで上がる。お、僕がよかった。何もなかった。え？ジェイソン。なんで？え、大丈夫本当に？どういう？いや、俺は正常だよ。あいつはおかしい。どうしたの？どうしたの？いやいやいや、これ乗りやめよう。ここ怖いか。ここ怖いか。え、喉乾いてる。寒くて普通に。すげえ寒くて。めちゃくちゃ寒い。俺。なんで？え、ごめん。じゃあさ、モフモフいらんでさ、下のやつ欲しいの。俺の下の下に、ここを守るやつあるでしょ。下にさ、モフモフの生えてるものあるでしょ。それを背中につけたいってこと。そう。あっ。ジャンキーどこだった。ジャンキー向こうにあるよ、多分。いいよ。いや、それいいわ、マジで。今暑いんだ、それ来たら。いいよ、いいよ、ごめん。いやいや、いいよ、いいよ。なんで なんか俺、これあったイメージがあったけど、ないかな。あ、テレフォンにあるんじゃない。ないな、これ。あ、ジャンキーあった。あ、もう一個買える。ちょ、俺もう一個行くわ、うん、どうしような。ジャンキープレゼンしとるみたい。あ、俺やってこないし。俺サラサラトマト飲むわ。はい、ありがとうございます。いただきます。いただきます。まあ、俺らね、今年新スポ巡りやってるからね、こういうホワホワした感じもね、お尻の穴ですよ。え、下ネタで笑った。下ネタで笑いました。あそこ行きたい、空港。なんで飛行機見ないか。見ない、いかんか。空見たらあるやん。もう一回行けば分かるか。でもう一回行ったらなんか起こるかもしれない。お前きっと怖いから。なんでいつもで3人で肩組んで、こう3人で小林さん肩組んで、こう俺らがチャハラを守るんだ。そうだ、分かっとんのか。あそこ一人で通りにくね。あそこ一人で通る。分かった、ジャン負け走っていこう。うわ、俺ジャン負け、負けたくねえわマジで。ジャン、ジャンにしよう。ジャン負けた、ジャン負けた、マジで負けた。最初めっちゃきっぽい。最初グーじゃけ、ほい、はい、こうでしょう。俺も行きたいけど、じゃあ俺たちは見守ってくもん。分かった。カッパを、じゃあ行きます。レディー、どうだ。どうしたの、どうしたの。転んで頭どうしたの、どうしたの。どうしたの、どうしたの。なんで、なんで前見てはる、知っとんの。分からん。どうしたの。つるぎとる。どうしたの、呪われとるんじゃないの。ああいうボケだって。あ、好き。小林すまらんよ。めっちゃすまらん。どうしたの。なんか呪われたんかなと思って。え、どうし、大丈夫。呪われとるかもしれない。じゃ最後みんなで始めます、ね、え、木怖いね。木怖い。向こうなんか。そうだね。じゃあ上から上がって、じゃあ水も一応走ってきて。さっきの和食おごり。それで行きましょう。え、一番になったらどうなる？おごってもらえる。あ、おごってもらえる。それ一番にならんのさんや。いい。いや。レディーゴー。
の？お前どうしたの？おい小林諦めんな。諦めんなよ。え、どうしたの？俺だ。だから寒かったの？だから寒かった。だから寒かったの？ごめん。ちょっと後ろ見てよ。無理。俺なんか。え、ちょっと飽きすぎじゃない？ちょっとびっくりしちゃった。ちょっともう行きますか。せーの。ドッキリ大成功。待って、朝空いてなかったやん、二人とも。え、俺もうそっからバレたと思う。気抜いてこうやったやん、じゃからに。そうなの？とりあえずなんか俺の最後はずっとだからこうやってたの。そっか、私もなんかそうそう、風にやられてこうなる。え、俺さ、こけたと取れとる。めっちゃ俺バレたなと思って思いっきり背中見えて、あの時。本当？うん、がっつり背中見えて、あ、俺バレた、どう立ち回ろうと思ったら、え、大丈夫かなみたいな。いや、マジお前普通に血入れとるしな。ちょ、マジで痛いっす。だからなんか自販機しかも誰もドリンク取らんかった。最後3本黙っとるっていうね。新スポならバレンスっていう。バレなかったですね。はい、ありがとうございました。この動画見てくださった方、高評価、コメント、チャンネル登録お願いします。あとかしこチャンネルの TikTok、 インスタグラム、あと私のインスタグラム、 YouTube、 あとハルチの TikTok のフォローお願いします。大事な大事なこと忘れていました。クレジットカードの番号、番号おチームのリストもお願いします。また見てくれよな。